はい、どうもです。本日もご視聴いただきありがとうございます。今日はね、初めてとなる、僕がね、昔からこよなく愛しておりまして、最近ね、APAC マッククルーって言って、世界で7人だけ選ばれる、マックが選ぶクルーに、日本代表で選んでもらってたりもするんですけど、そのマックの自分的なベストコスメを使ってフルメイクしていこうと思います。ではね、時間もちょっとないので、早速やっていこうと思います。スタート。まず最初に使うのが MAC のハイパーリアルセラマイザーを使っていきます。これはね、美容液なんですけど、 MAC から出ているスキンケアラインなんですけど、本当に使用感が良くて、やっぱコスメメーカーだけあってさ、仕上がりが綺麗になるようにメイクのことを考えて作られてるので、むしろそのスキンケアするとさ、物によっては結構油分が多すぎたりするとファンデーションがちょっと弾かれちゃったりとか、そういうものがあったりするんだけど、このハイパーリアルセラマイザーは美容液だし、しっとりこう潤い封じ込めてるって感覚はあるんだけど、メイクに本当に響かなくて、むしろなんかメイクの色が良くなるような美容液でくしたもので、メイク前のスキンケア僕買えるんですけど、スキンケアブランドじゃなくメイクアップブランドが作っているスキンケアラインがやっぱりそのメイクの前にはすごくいいなと思っていて、これをずっと愛用して使ってます。これ香りもすごく良くて、めちゃめちゃいい香りするんですよ。はい、使っていきました。いい感じにね、ちょっと潤いが保たれてる感じがカメラ越しにもするかなと思うんですけど、次下地、こちらですね、じゃん、マックのライトフレシープラスティンリットプライマー SPF45 を使っていきます。これもね、僕が初めてマックの下地とかパウダーファンデーション、今僕モイスチャーファンデをよく使ってると思うんだけど、その前に僕ずっとライトフレッシーシリーズを使っていて、そのライトフレッシーのシリーズのビジュアルされたバージョンがこのライトフレッシープラスのシリーズになります。これはね、このピンクのパッケージにもある通り、血色感を与えつつ内側からこう艶を演出するような下地になっていて、おでこまず塗ってみるんですけど、今ちょっと肌荒れてるから見にくいかもなんだけど、わかる、この反射具合、本当にこう内側から艶感がにじみ出るような肌感にこう見せてくれるので、下地の段階で肌のツヤ感を作っておくと、上に乗けたファンデーションだったりパウダーがよりねツヤをまとってくれるので、そこが僕すごく好きで、これをよく使ってますね。普段毎日メイクするときは違うやつも使ったりするんだけど、本当にこの下地はずっと僕長く持っていて、これもね普通にこう自分でもちろん購入してるものなんだけど、気に入っていつも使ってますね。香りは桜っぽい香りがする。しかも紫外線防御力もしっかりと入ってるので、そういった部分でもすごく優秀な下地かなというふうに思いますし、全顔に使ってもいけるので、僕はいつもこうやって使うときは全顔に使ってあげて、自分のね元々のあるこういうツヤ感をよりこれで際立たせるようにメイクをしてます。ほら、わかる、この光がまとわれた感じ。はい、お次使っていくファンデーション、こちら、じゃん、僕がねもうめっちゃ紹介してた MAC のスタジオラディアンスセラムファンデーション NC12 番を使っていきます。もう今年の夏、これを僕はめちゃめちゃ紹介してたんですけど、 MAC から新しく出たもう MAC 史上最高のツヤファンデーションなんですよ。あと阪急梅田の MAC の店舗にいて、このねセラムファンデーションのイベントにも僕登壇させてもらったりとか、本当にこう関わりがいが深いファンデーションかなと思うんだけど、僕基本さ、皆さんご存知の通りさ、僕マット肌大好きじゃないですか。基本僕マットなんですよ。なんですけど、マット大好きなこの僕がこのツヤファンデに出会って、これはマジでいいなって思ったの初めてなぐらい、すっごいいいなと思ったファンデーションで、なんで使わなかったかというと、そもそもやっぱツヤファンデってさ、崩れるってイメージがめちゃめちゃあって、僕結構 T ゾーンがオイリー肌でほっぺが乾燥するタイプの混合肌っていうタイプなんだけど、おでことか鼻周りがやっぱり時間経つとすっごい油分が出てしまって、ツヤファンデだとそもそも水分量多いから崩れてしまうってイメージがめちゃめちゃあったわね。だから基本的にもうパウダーでもう完璧に重ねちゃうんですけど、これはねマジ革命でした。カバー力もね高いのに、内側から発光するようなツヤ肌に仕上げるって歌われてるんですけど、本当にその通りで、仕上がりが本当にとにかく綺麗っていうイメージですね。マックの170番のブラシでまず仕上げていきます。塗り方なんですけど、一回このねツヤの2を描いてから、この口角あたりから上に向かってこうやってスーッと広げてあげるんですね。そうするだけで、ほら、すごい自然なんだけど、全然違うの。毛穴のカバー力とか全然ツヤ感も違くて、本当に綺麗に仕上がるなって印象がめちゃめちゃあって、今半顔だけやってますけど、下から上にこうやって引き上げて塗ってあげるだけで、すごいツヤ感のおかげで、なんかリフトアップして見える。わかる、ほら。こうやって上がってみるじゃん。それもね、すごいなと思ったし、MAC で言うと、ツヤリフ効果って呼ぶんだけど、本当にさ、新しいワードを生み出しすぎじゃないですかってぐらい生み出されてると思うんですけど、おでこはこうやって、内側から外側に広げるように塗ってあげます。ブラシで仕上げてあげても、線とかも残ったりせず、こんだけ綺麗に仕上がるんですよ。ほら。パーンと明るくなって、ツヤがね、よりアップしてるのがわかると思うんですけど、すごくない？マジで僕、これは本当に感動した。こんな簡単に塗れるのに、こんな綺麗に仕上がるのがマジですごいなって印象。このツヤファンデは、リピしたいと初めて思ったファンデーションでした、本当に。でもこれ33種類のスキンケア成分で作られてるので、お肌にもすごく優しい処方になってるんですけど、このね、綺麗なツヤ肌と仕上がりが12時間持続するっていうふうに言われてるんですね。すごすぎませんかっていう。でも確かにね、これ使ってる日はね、やっぱすっ
っごい肌褒められるし、ツヤってやっぱりさ、綺麗に見えるんだけど肌が。で、やっぱツヤファンデってあんまり可愛くないイメージあるけど、この赤みとかもさ、綺麗にカバーするじゃん。そこはやっぱマックらしさっていうか、マックイコール僕可愛くだと思ってるんで、そこのマックらしさを残しつつ、ツヤ感綺麗にしてあげるっていう、天才ですよね、本当に。マジで。で、首の方も若干こうやって伸ばしてあげます。はい、全顔塗っていたんですけど、こんな感じですね。めっちゃ綺麗くない？で、やっぱ崩れ方気になると思うんだけど、僕の場合は、このままパウダーしなくても、ある程度崩れなかったし、大丈夫でした。だし、いつも通り僕この上からパウダーファンデーションとかパウダーガチガチにつける場合でも大丈夫だったので、パウダーするしないでもどちらでも合わせるかなと思うので、そこはお好みでしてほしいなというふうに思います。次、パウダーですね。パウダーは、スタジオフィックスプロセットブラウルースパウダーのラベンダーを使っています。これはね、開けるとね、まずパフがついてて、パフもすごい弾力がある、モフモフなやつなんですけど、で、この蓋があって、開けるとパウダーが入ってるっていうタイプになってます。パウダーの粒子が本当に細かくて、まあ、パフでももちろんいいんだけど、ブラシでもどちらでも大丈夫です。で、今回は僕基本ブラシも使うこと多いんだけど、パフがせっかくついてるので、パフで塗っていこうと思います。手に取ったらわかるかな？ほら。もうサラッサラなの。本当に。これをこのフェイス周りにつけていくんですけど、このツヤを正しい場所に残しておく。そこに固定させるために周りにパウダーを使っていくんですけど、僕の場合。ペラの周りからこうやって塗ってあげて、あまり僕この頬骨がめちゃくちゃしたくないので、この辺にパウダー塗っておくと、ツヤがね、ここまでしかないよっていう風に、ほら、ここで止まるので。わかるかな？これで、この側面、崩れやすかったりとか、前髪がくっついちゃう部分とか、そういう部分をこれでちょっとパウダーで押さえておきます。このツヤのコントロールで顔をね、立体的に見せるっていうのは、マックのイベントかなの時に、プロのメイクさんに教わった技でもありますね。で、側面をこうやって白くしておいて、この辺はね、もうサラサラなんだけど、ツヤをね、もうここまでっていう風に見せてあげとくと、すごくいいです。あとはこの小鼻の横ね、ここ。あと、ほうれい線もパウダーしておくと、ツヤがない方がね、ここは、ほら、こっちはさ、このほうれい線がくぼんで見えるじゃん。でもここほら、パウダーすると全然目立たなくなるので、こういう部分にはパウダーを置いてあげて、ツヤを残したい部分だけはツヤを残すっていうように僕はいつもしてます。あとは眉毛描くので、目の上とかアイブロウするよって場所も、一旦このツヤを押さえてあげます。はい、こんな感じですね。で、アイブロウはこちら使っていきます。カラーが結構ブラウン系のカラーなんですけど、今日割とヘルシー系のメイクにしていきたいなと思ってるので、このぐらいのカラーがいいかなと思って選びました。こんな感じで、ちょっとヘルシー系の眉毛に仕上げていきます。本当にね、アートメイクの上からなぞるぐらいの感じで。で、このアイブロウも結構ペン先が細いので、こんな感じで。めちゃめちゃ細かく描けるので、すごくおすすめですね。今年は本当にさ、いろんなことがあって、マックのさ、こんなもう名誉ある称号をいただけるとも思ってなかったし、本当にすごいんですよ。APAC マッククルーに選ばれるってことが。どれほど素晴らしいことか。皆さんご存知ですか？本当に。なんか最近割とさ、まだ年末じゃないんだけど、今年はなんか振り返る瞬間がすごくたくさんあって、自分的にね。そのためにいつもなんか、本当に今年は後半の自分の頑張りをめちゃくちゃ褒めてあげたい年だったなと思ってて、出だしが良くなかったからこそ、後半めちゃめちゃ自分的に投稿とかいろいろ頑張ってやってて、それが結果としてこうついてきてくれたのがすごい嬉しいなと思うし、なんか本当にこういう仕事の頑張りを見てくれてる人が本当にいるんだなって思って、ネイルオブザイヤーもそうだし、このマックのやつもそうだけど、なんか自分が本当に頑張ってるし愛してるっていうことが僕のなんかコンテンツを通して伝わってるのが本当に嬉しくて、選んでくれた人に話聞いた時もやっぱ僕が大事にしてることをちゃんとこう映像から感じてくれてて、言葉じゃなくても、それがすごい嬉しいなと思って、やっぱり気持ちって伝わるんだなと思って、本当に熱量を持って仕事してればそれってちゃんと伝わるんだなと思うし、見てる人はちょっと見てくれてるんだなっていうのがすごく最近本当に思うので、頑張ってるのに努力してるのに、うんとしては報われないんだと思ってる人は、一旦その誰かから認められたいって気持ちは捨てて、もう本当にがむしゃらに頑張ってみるのが一番大事かなって思います。なんかうるさくなっちゃったね今ね。こんな感じでふんわり眉毛に仕上げてきました。で、軽くシェーディングもしちゃいます。さっき側面にね使ったパウダーがあるので、リキッドの上からシェーディングすると結構なんかつきづらかったり、むしろガッとついちゃったりとかすると思うんだけど、一旦そのさっきのパウダーを仕込んであげるとふんわりとつけれるのでおすすめかなと思います。ちょっとチークっぽくヘルシーに今日は仕上げていきます。あとなんかパウダーをたくさん使ってないと、ちゃんとしたこの顔の陰影がしっかりとできてるので、少しだけのシェーディングで全然こと足りるので、そこがすごくいいですね。こんな感じでシェーディングもできました。次、アイシャドウこちらです。コネクトインカラーアイシャドウパレット12フューチャーフレームを使っていきます。開けるとねこんな感じの配色になっていて、割とね結構前からよく使ってるシャドウではあるんだけど、こちらを今日使っていきます。カラーが本当にたくさん入ってるので、めちゃくちゃ使いやすいカラーがたくさんあります。とするとこんな感じです。基本全部暖色
なんだけど、こういう結構ブルベさんも使いやすいカラーも入ってたりするし、ラメの輝きも安定に素晴らしいし、締め色ももう完全に締め色って感じの締め色で、秋冬とか使いやすいかなっていうカラーリングですね。で、今日のアクネの衣装が割とこう夏っぽい感じなので、ヘルシーな、ヘルシーなんか言うの楽しいですけど、ヘルシーな感じに仕上げてきたので、こういう結構暖色系のカラーを使っていこうと思います。まずはベースカラーを塗っていきます。ベースカラーは割とね、広範囲にざっと塗っていっちゃおうかなと思ってますね。本当にこういうカラー大好き。めっちゃ可愛いよね。あと、MAC のシャドウは本当に発色の良さがもう何よりもの特徴でして、ほんと素晴らしいんですね、発色の良さが。ブラシも使っちゃおうけど、全体的にふわーっとつけていっちゃいます。で、下も囲んで今日はシャドウしちゃいます。なんか日に焼けたじゃないけど、ちょっとこう、ポテってる感じのメイクに今日していきたいなと思ってるので、ちょっとね、この辺まで割と広範囲に今日はシャドウ塗っちゃいます。なおかつスモーキーなイメージ？ちょっと不安だよね。だいぶ不安だろうけど、頑張るからね、今からここから。次はちょっとブラウン系、こういうカラーを混ぜて、締めていきます。アイニュイ。情緒不安定なんかな、マジで。本当に情緒不安定だと思ってる。なんかこういうファッション系のイベントの時って、普段の毎日メイクと違って、ちょっとファッション系に寄ったメイクにしたいなって思うから、今日こういう感じのね、普段あまりやれないような感じでやってるんだけど、大丈夫そう？ちゃんと完成できするのかなって今不安なんだけどさ、なんとか仕上げるね、頑張って。この辺にもブラウンを入れておく。目頭側にもブラウン入れておく。で、だいぶ不安なんだけどさ、最終だいたいいつもうまく仕上がってるから、僕の場合、その自分の絶対的感を今信頼してるんですけど、大丈夫だよね。大丈夫だよね。大丈夫だよ。ちょっと真ん中を開けて、スンって感じの目にもしてる。よくさ、こういうコンセプトっぽいメイクするときに、なんか下書きとかするんですかみたいな質問たまに来るんだけど、全くしないんですよ。マジで考えながらやってんの、これ。こうしたいな、ああしたいなとか、そのヘルシー系は決まってるけど、この色使って、とか全然気にしてなくって、やりながら決めてるから、また不安になりながら自分をメイクしてるんだよ、実は。で、次同じ濃い締めカラーをこの下に塗っていきます。この石灰ラインじゃないけど、切れ目ラインっていうの、下まぶたのこのラインはね、僕の中でも本当に欠かせないので、これは絶対にマストですね。で、今日はこの目頭ぐらいまで引いて、もうマジでスモーキーに引ていく。うわ、来たね。やっぱ下締めると全然いいな。私さ、ここまでさ、黒い締めカラーってあんまないんですよ。マックさんならではのこの発色の良さなんですよ。私さ、この色からしてさ、これが入ってると思わないくらい結構ポップなカラーも多いじゃないですか。それなのにこんなね、締めカラーを一個ボーンとぶっ込んでくる感じが、ためらいがなくて好き。でもさ、この後さ、イベント行った後ご飯食べに行くんだけどさ、こんな顔面で行って平気かなって思ってるんだけど、大丈夫ですよね、多分。で、ほんの気持ちね、ほんの気持ち、涙袋を少しだけ鍛えてくる。あんまり描きすぎたら変だから、ほんと気持ちいい。これで目の大きさが全然変わって見えるので、ほんとに気持ちいい。描いておく。そうしましたら、今度はやっぱツヤ感も大事なんで、白いラメを目頭に。あ、やっぱさ、天才かもしれない。うまく仕上がるかなっていう迷いすらもう飛び越えていく感じ、天才かもしれない。で、この真ん中の部分はちょっとね、ゴールド系のラメを置いてあげようかな。じゃ、いいね、かわいいね。いい感じに目に立体感ができた気がする。 MAC はね、本当にいろんな使い方でできるからマジ楽しくて、こんだけカラーあったらどうやって使おうと思うじゃないですか。まあ、僕はメイク好きだからあれだけど、本当にいろんな使い方できるからマジでいいんですよ、本当に本当に。で、次アイライン、こちらですね。ブラシストロークライナーのブラッシュブラックを使っていきます。ほんとシンプルなこういうライナー、これね、ほんとに書き心地が良くて、ちょっとね、なんか真っ黒ってよりかはなんかちょっとクリアタイプの黒って感じだから、今日みたいなちょっとね、ニュアンス系のメイクの時にすっごい相性がいいと思って、ちょっと鼻上げ気味にこのぐらい。でも結構ライン長いし、まあ、今日も中めっちゃ長めなんだけど、ちょっと薄めなカラーだから、このね、目尻ら辺がちょっとね、じわって滲む感じになるから、それが僕すごい好きで、こういうスモーキーメイクにはね、もってこいね、ライナーですね。で、石灰線もしっかりと引きます。このね、下まで囲ってあげるのがポイント。え、めっちゃ良くない？超いいんだけど。やっぱさ、縛りメイクするとさ、なんかそのブランドの特性というかさ、調和が取れてる感じがすっごいするんだよね、毎回。いろんなブランドのコスメをさ、合わせて使うとさ、やっぱこれとこれはちょっとこう、ラメ感の違いだったりとか、色味の感じとか、このブランドやっぱちょっとこう、この個性が強いなとか、こう合わないなとかあったりするんだけど、やっぱね、ブランド縛りすると、そもそもコンセプトが同じだからさ、すっごい調和が取れるんですよね。それがやっていてすごく楽しいです。
じゃあ次ですね、チークパウダーブラッシュメルバ使います。これはもういっつもこれ、本当にこれ毎日メイクでも普段からずっとこれ。この辺にまでつけてあげてから、この目の下側もちょっとだけつけちゃいます。今日テカってる感じにしたいんで、この目の下側全体的に受けて、ちょっとなんか日に焼けた感じ、厚がってる感じにしたい。鼻もチーク入れるんですけど、鼻の真ん中のツヤは残してあげて、ちょっとこの真ん中ら辺にもチークを入れて、うん、可愛いね。めっちゃいい感じかも。しかも今日眉毛がね、ちょっと色薄く抜いてるので、余計になんかこの目の印象が強まって、すっごいアンニュイな感じになってる気がする。自分的には超お気に入りの目かもしれない。で、一旦リップ塗る前に残ってるこのパウダーでリップの形をね、少しだけ補正してあげて、でリップ塗る前にマックのプレッププライムリップを使います。リップベースですね。持ちを良くするのと保湿効果もあるので、すごく好きです。これもで最後リップなんですけど、リップはマックのラスターガラスリップスティックのハグミーを使います。まあ、ハグミーはもう大阪のさ、イベントの時と もうその時ってプロの BA さんと僕がまあタッグを組んで、来場してくださったファンの方とかお客様に僕が合うコスメを選んであげるっていうイベントがあったんだけど、その時もマジでブルベゲベ問わずに本当に可愛いカラーだから、もう皆さんに僕ハグミーしかおすすめしてなかったぐらい本当に好きなカラーで、マジでこれ可愛いんですよ。ハグミーこういう感じとね、本当にこう万人問わず似合う色、しかも上からこれで重ねるするとちゃんとね強くも発色するので、本当にこう使いやすいリップっていう印象があります。めっちゃ可愛い本当に。実際塗っていきます。ほら可愛い。下はね、キアン僕はお椀型に塗ってあげて、ちょっとね、ぽってりするのが好き。で、特徴として、これヒアルロン酸配合なので、このツヤがね、本当に綺麗っていう特徴があるのと、発色が8時間持続するので、そこもすごく好きな高発色高質の水膜ガラスリップです。上は結構ポンポン塗りでぼかしながら塗っていくことが多いかな。で、ぼかしもいけるんで、ほんと万能。めっちゃ可愛くないですか、この色。超好きなんだよな、本当に。僕、毎日メイクでもよく使ってること多いぐらい、この色マジで好き。わかる？この誰でも合いそうなカラー。で最後ハイライトなんですけど、こちらエクストラディメンションスキンフィニッシュダブルグリーム。多分もうね、3、4年ぐらい前からもう一生これ、こんだけ家庭性悪い僕でも言えるもん。エクストラディメンションスキンフィニッシュダブルグリーム、こんぐらい言えるぐらい本当に使ってるハイライトで、僕ハイライトオタクなので、いろんなハイライト持ってるんですよ。海外のものから日本のものから、プチプラからデパコスまでいっぱい持ってるんだけど、もう本当にこれね、誰が使ってもマジで綺麗になる。わかる？まあ、こっちさっきさ、チーク塗ったからちょっとツヤが若干消えてる感じするじゃん。こっちわかる？このいやらしくない、ギラギラもしない、ただ発色はちゃんとする、ベールをまとわれてる感じの内側に秘められてるツヤ感ってわかる？なんか上品さがすっごい出るんですよ。本当にこの輝きが綺麗で、あとマックのハイライトはこれね、僕の個人的な意見なので、あの個人的な意見ですってつけるんですけど、あの減らない本当にこれね、実際だってもう2年ぐらい使ってるんだけど全然なくならないの。そこが全く見えないから、本当にそんぐらいコスパもめちゃめちゃいいので、すっごい綺麗なハイライトです。もう大好き。ちょっと赤先にもね塗ってあります。でハイライト入れるっちは基本もともとツヤが入ってる場所に足してあげるだけっていうイメージが一番綺麗に仕上がるので、そもそもツヤファンデ塗った後のツヤが出てる部分に足してあげるだけっていうイメージで使ってあげると、すごく綺麗に仕上がるかなと思います。こんな感じでメイク終わったので、最後マックのプレッププライムフィックスプラスを振っていきます。これもね、僕が多分一番最初に出会ったフィックスミストで、本当にこれも優秀なので、ぜひおすすめしたいですね。はい、じゃあこんな感じでメイク終わったので、カラコンと着替えもしていこうと思います。はい、というわけでフルメイク完成しました。こんな感じでヘアスタイルが結構ねワイルドな感じで、ガッとね後ろにオールバック気味にしてるんですけど、ちょっとちょろ毛も出してあげて、メイクはね今日本当に眉毛の印象がやっぱ薄くなってるので、その目元の迫力がすごく強調される、スモーキーなホットなメイクに仕上がったかなというふうに思います。全体的に色味もテラコッタ系の色味ですごく統一感もあって、やっぱねまとまるもんですね。不安だったけどいい感じに仕上がったかなと思います。で服装もね結構今日すごくて、衣装がアクネなんですけど、これもねアクネスティリオスのレディースのトップスで、下がねデニムなんですけど、ベージュのブーツを履いてというコーデになっております。またね多分ショート動画でコーデ紹介というか、まあ着替えてる風景を撮ったので、それも近日公開されるかなと思うんですけど、こんな感じで着替えていきました。めちゃめちゃ服可愛くない？アクネここで着るんだろうって感じなんですけど、まあコレクションっぽいなっていう感じですよね。って感じで今日はですね、2023年に僕が愛用して使っていたマックのベストコスメを使ってフルメイク仕上げていったんですけど、やっぱりね、まあ今日結構強めなコンセプトメイクしちゃったのであれなんですけど、色味とか見てもらえたら、すごくマックって外資系のコスメなので、外資系のイメージが強くて、やっぱちょっと使い
えづらいかなって思ってる人もいるかもしれないんですけど、こんだけね、いろんなカラバリもあったりとか、こういう風に使ってあげるとすごく自然にいろんなメイクできるかなと思うので、本当にこうコスメ好きさんにはたまらないコスメかなと思いますし、メイク初心者の方でも本当にね、使いやすいコスメたくさんあるかなと思うので、ぜひぜひ参考にしながら、まあ、今日のメイクはね、参考になるかわからないんですけど、こんだけ楽しくメイクできるよってところが伝わればすごく嬉しいです。あと最近だったらクリスマスコフレとかホリデーコレクションだったりとか、本当にこう可愛いコスメたくさん発売されているので、ぜひぜひね、参考にしてほしいなというふうに思います。最近ちょっと余談なんですけど、僕のすごく好きなマックのホリデーコレクションの好きなやつがこれなんですけど、マジで可愛くない？このリップ、多分もう完売しちゃってるのであれなんですけど、フィジーフィールズリップバームテイストフォーバブルというカラーで、ホリデーコレクションのキラキラリップなんですけど、もう本当にこれが好きで、上からでも重ねられるので、こうやって僕も上から重ねたりとかして使ってるんですけど、本当にこれも可愛かったりとか、本当にマックって毎シーズン出るたびにワクワクするコスメがたくさんあるので、ぜひぜひ皆さんもお見逃しなくチェックしてほしいなというふうに思います。いいなと思ったらグッドボタン、高評価、チャンネル登録通知もぜひぜひお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。ギテでした。バイバーイ。行ってきます。